今日14日木曜日は月が土星に最接近します。そして明日15日金曜日は木星との接近にも注目です。いつどこに見ることができるのか確認していきましょう。今夜から16日土曜日にかけては月が土星と木星の下側を通過します。月は今夜14日木曜日に土星と、明日15日金曜日に木星と最接近します。空が暗くなると南の空に土星と木星が並んで輝く姿を見ることができます。土星は 0.5 等前後、木星はマイナス 2.5 等前後の明るさです。木星は明るいため月がそばにあってもはっきりとその姿を見ることができます。一方木星より暗い土星は月の接近時が見えづらくなりますので、月の右上に目を凝らして土星の姿も探してみてください。では気になるお天気を確認していきます。今夜21時の予想天気図です。西日本の太平洋側の地域では湿った風も入っていきます。雲が広がりにわか雨の可能性がありそうです。また中部エリアの一部、そして東北の日本海側の地域でも雲が広がる可能性がありますが、雲の隙間から見られるチャンスがありそうです。また北海道ですが天気は下り坂、東北のエリアから雨の降り出すところが多くなりますので天体観測は難しくなりそうです。この後も最新の気象情報はお天気アプリウェザーニュースでご確認ください。